皆さんこんにちは。今回のこの動画、天神ビッグバン2024年シャネル出店編では、前半は明治通り沿いのビルを東から西へ歩いて紹介し、後半はミーナ天神を起点に北から南へと歩き、ゴールの旧天神イムズ跡地の現状をご紹介します。この動画では天神ビッグバンの対象ビル7カ所を撮影、現在の状況をまとめてみました。ぜひご覧ください。それでは明治通り編、福岡市中央区天神橋からスタートです。ここでちょっと天神ビッグバンについてワンポイント解説です。天神ビッグバンは警護断層などのリスクがある中、更新期を迎えたビルが耐震性の高い先進的なビルに建て替わることにより、多くの市民や働く人、訪れる人の安全安心につながるもので、さらに都心部の機能を高め、新たな空間や雇用、税収を生み出すプロジェクトです。この番組を登録していただけるとチャンネルを探しやすくなります。よろしくお願いします。さて、天神橋からアクロス福岡前の交差点にやってきました。午前6時の街の様子をぐるっと見てみましょう。早朝6時ですが、旅行者の方でしょうか。ちらほらですね、女性とかですね、行き交う姿が見受けられます。右手にですね、神社が見えてきました。こちらですね、水郷天満宮、天神の、ビル街の間にありますですね、天神といえば菅原道真公ですが、そのビル街の中にあるですね、こちら神社となります。水郷天満宮は福岡市中央区天神一丁目にある天満宮の一つです。この神社の由来は、菅原道真公が京より太宰府に左遷される道中で博多に上陸、今泉にある川の水面に自分の姿を映し、水面に映る自身のやつれた姿を見て嘆き悲しんだとされています。これにちなんで現在の中央区今泉に社殿が建造され、水郷天神と呼ばれたそうです。午前6時、静かなですね神社の境内となっています。参拝に来られる方はですね、この早朝ではあまりいないですね。そして江戸時代初期の慶長17年、福岡藩初代藩主黒田長政によって水郷天満宮として福岡城の鬼門にあたる現在の地に移転されました。天神ビッグバンの計画では、この神社も移転が計画されています。詳しい情報は福岡再発見をチャンネル登録の上、水郷天満宮移転についての動画をご覧ください。この番組を登録していただけるとチャンネルを探しやすくなります。よろしくお願いします。こちらがですね、水郷神社という風になります。こちらが水郷神社です。ではまた、水郷神社から出発いたします。6時20分になりました。こういう形でですね、朝日がですね、明治通りをずっと照らす形になります。とにかく日が照り出してから暑いですね。日が、昇ってから汗が吹き出してきます。次第にビル工事現場が見えてきましたが、以前撮影した時はですね、カバーがかぶせられて
ビル自体が全然、全容が分からなかったんですが、だいぶですねビルが分かりやすい形になってきました。明治通りと昭和通りをつなぐ、ところにですねビルが建設されているという計画ですね。まずこちらの建設中のビル、天神ビッグバン対象のビルで中洲に近い位置にあります。天神の東西を走る主要基幹道路である明治通りと昭和通りの両面に面した場所で大型オフィスビルの建設が進んでいます。計画によるとこのビルは延べ床面積で約 3.8 万平方メートル、南の棟は地上13階、高さ約67メートル、北の棟は地上18階、高さ86メートルの2つの建物で構成。完成は2025年3月の予定です。計画の名称は仮称ではありますが、天神1丁目北14番街区ビル、周辺の天神中央公園やアクロス福岡などの緑豊かな空間と連続する並木に加えて、地上から地下までつながる壁面緑化を配置するそうです。午前6時20分を過ぎました。ご覧のようにですね歩道ですが朝日に照り返されています。そして、アクロスがあり、こちら天神ビジネスセンタービル、朝日に輝いています。先ほどですね、夜明け前のですね、こちら天神ビジネスセンタービルの写真を撮ってみましたので、ご覧ください。このようにですね、ちょっと暗い中にですね、中のですねライトが灯って幻想的な風景になってますね。完成したこのビルは地上19階、地下2階、高さ約89メートルで、敷地面積は約3917平方メートル、地下鉄天神駅と直結し、福岡空港まで約11分、JR 博多駅までは約5分の好立地です。福岡発の機能を数多く盛り込んだグローバル基準のオフィスビルです。福岡市が主導する再開発事業天神ビッグバンの規制緩和第1号として2021年9月に竣工、翌22年4月29日には誰でも利用できる飲食街天神稲地下がグランドオープンして連日にぎわっています。天神湾福ビルが見えてきました。湾福ビルがですねこのように、先ほどのビルと同じようにカバーが全体を覆ってたんですが、ほぼですねカバーが取り除かれたような形になっています。西鉄が2025年春の開業に向けて福岡市天神で建設を進めている新福岡ビル。関係者によると、以前のビルは1階にドラッグストアや文房具などが入っていましたが、このテナント構成を変更するそうです。変更案としては宝石などの高級ブランド店を1階に集約するそうです。ガラス窓のこの面積が非常に大きい、広いというのが分かります。ちょっと今は見えませんが、横から見ますとですね、ガラスのこの面積、窓ガラスの面積というのが非常に広くて大きなビルというのが分かります。朝日が昇ってきました。朝日が昇ってきました。夏の日差しが強いですね。夏の日差しが強い。グランドロビーと名付けたエリアにはイベントを開催できるスペースを設け、2階から4階には大手スポーツメーカーによる衣料品関連の店舗や書店などを配置する予定だそうです。
地下には主に大手小売のイオングループが出店し、高価格帯の食品なども扱う都市型スーパーとして約300メートルの距離にあるイオンショッパーズ福岡店と差別化する狙いがあるといいます。湾福ビルもですね、夜明け前にですね写真を撮っています。先ほど字幕でもお伝えしましたが、ワン福岡ビルディングの各テナントとしてフランスの高級ブランドシャネルの出店が決定しています。2025年春にワンビルにオープン。お店の名前はシャネル福岡天神ブティック。約1160平方メートルの大型直営店で、国内最大級の売り場面積、品揃えを誇るそうです。シャネル福岡天神ブティックは、1階にシャネルブティックを象徴する美しいウィンドウを備えるほか、渡辺通り側および館内アトリウムからのアクセスが可能な2つのエントランスを設けるとのこと。現在午前6時30分を回っています。ものすごいですね、気温の上昇が激しい暑さとなっています。店内にはプレタポルテをはじめ、レザーグッズ、シューズなどが華やかに並びます。またブライダルコレクションを含むジュエリーやウォッチも充実したラインナップで展開するそうです。世界のトップブランドであるシャネルの出店は、天神エリアの新たなラウンドマークになりそうです。そしてパルコと新しく建設されているヒューリック建て替え計画のビルがですね、新ビルが見えてきました。このビルの工事は不動産会社のヒューリック株式会社が1960年1月に建設された地下1階地上9階の旧福岡富士ビルの建て替え工事を進めているところです。今回福岡市から天神ビッグバンボーナスの認定を受けた建て替え計画では、約1450平方メートルの敷地面積に地上19階地下3階で高さ約92メートル、延べ床面積で約2万860平方メートルの複合ビルを建設予定だそうです。建設デザインではホテル、オフィス、商業の異なる3用途の照明計画などでビルを光で演出させることにより、街に印象的な景観を生み出す計画です。非常にですね、背の高い天神ビッグバンの新ビルらしいビルですね。また外壁パネルには幾何学的な模様が連なるパターンを設け、建物の表情を変えていくことで新たな街のシンボルにしていくそうです。この番組を登録していただけるとチャンネルを探しやすくなります。よろしくお願いします。木の間からですね、炭製ビルでしょうか、見えてきます。そしてこちら天神センタービルのですね建て替え工事に伴うですね、旧ビルの撤去作業が行われていますね。天神センタービルは昭和51年に完成。地上16階地下3階で延べ床面積は約4万4000平方メートル、地下鉄天神駅と直結しています。先ほど見てきた天神ビジネスセンターが完成するまで天神地区で最大規模のオフィスビルでした。現在解体工事が着々と進んでいるようです。かなりですね、こちらのビルも建設工事着実に進んでますね。こちらがですね明治通り沿いになります。
まもなくゴールとなります。次は住友生命福岡ビル西通りビジネスセンター建て替え計画をご紹介します。ビルの建設計画では天神ビッグバンなどの規制緩和を受け、天神西通りビジネスセンターと住友生命福岡ビルの2つの建物を建て替える計画です。そして新たに地上24階地下2階建てのオフィスビルになる予定です。福岡市地下鉄天神駅と接続する敷地東側部分にはピロティ空間を整備するほか、西側広場にも大きな日差しを設けます。広場にはベンチなどの休息施設を設置。さらに敷地の北西の広場空間にはアートの設置も計画しているそうです。完全にですね、朝日が昇ってきました。完全に朝日が昇ってきました。天神ビッグバン早朝編、この辺りでお別れとなります。この番組がいいねと思った方、いいねボタンをポチッとよろしくお願いします。それからですね、チャンネル登録よろしくお願いします。チャンネル登録していただけるとですね、モチベーションも上がり、制作の励みになります。ぜひとも皆様のチャンネル登録お待ちしています。それではここからは後半部分、天神の中心街を天神橋口交差点から南へ歩きながらビッグバンの現状をご紹介します。一部内容が重なる部分もございますのでご了承ください。それでは後半スタートです。現在午前6時30分、天神のですね、こちら中心部天神ミーナをスタートして北から南へ歩いていきます。改めまして今日のこの動画は天神ミーナ前の橋口交差点を出発、ワン福岡ビルを経由してゴールは旧天神イムズ跡地となります。存在感抜群でそびえ立つのはこの時点で見えるですね、ワン福岡ビルですね。ワン福岡ビル、存在感抜群で、もう天神橋口交差点からですね、すぐこのように見ることができます。早速ですが、恒例の天神ビッグバンとは何かをいつものナレーションでご紹介します。以前聞いたことのある方は飛ばしても構いません。ではスタート。天神ビッグバンは警護断層などのリスクがある中、更新期を迎えたビルが耐震性の高い先進的なビルに建て替わることにより、多くの市民や働く人、訪れる人の安全安心につながるもので、さらに都心部の機能を高め、新たな空間や雇用、税収を生み出すプロジェクトです。このコースですとワン福岡ビルがすぐに見えますね。気になるワン福岡ビルのテナントには有名ブランドシャネルが入居するようです。ワン福岡ビルです。こちら天神交差点に出てきました。左手にですねあるのはワン福岡ビル、そしてこちら右に見えるのはですねパルコが見えます。そしてこの右のですねパルコの右手にはですねヒューリックの建て替えビルの工事現場が、上の方がですね見えますね。こちらはですね明治通りへの、道となります。明治通りとなります。うわ7時30分、朝日がこちら逆光で眩しいですね。ワン福岡ビルディングの各テナントとして
フランスの高級ブランドシャネルの出店が決定しています。2025年春にワンビルにオープン。お店の名前はシャネル福岡天神ブティック。約1160平方メートルの大型直営店で、国内最大級の売り場面積、品揃えを誇るそうです。にシャネルブティックを象徴する美しいウィンドウを備えるほか、渡辺通り側および館内アトリウムからのアクセスが可能な2つのエントランスを設けるとのこと。ほぼ見ることができないという形ですね。平日でしたらもう6時30分、結構ですね、会社員の方、OL の方多いのですが、こちら福岡天神駅北口西鉄電車乗り場の、北口ですが、ご覧のように人気がありません。店内にはプレタポルテをはじめレザーグッズ、シューズなどが華やかに並びます。またブライダルコレクションを含むジュエリーやウォッチも充実したラインナップで展開するそうです。世界のトップブランドであるシャネルの出店は天神エリアの新たなラウンドマークになりそうです。こちらは天神高速バスのターミナル下ですね。ソラリアステージですが、ご覧のようにですね、6時30分まだですね、平日ではありませんので人はいないですね。番組の途中ですがお知らせです。この動画がいいねと思った方、いいねボタンとチャンネル登録をお願いします。不定期に制作している天神ビッグバンですので、登録された方が見つけやすくなると思います。よろしくお願いします。こちらイムズ跡地ですが、見ている限りではイムズビルの解体撤去工事がいつ頃終了したのか私には分かりませんでしたが、報道資料によりますと2024年5月15日に安全祈願祭を実施し、新築工事に着手したようです。交差点を渡ってこちら側、イムズのですね解体工事現場に来ました。中がどうなってるかちょっと見てみましょう。また資料によりますと、2022年8月に福岡市による天神ビッグバンボーナスの認定を受け、2026年12月末の竣工を予定。このプロジェクトの目玉としてアメリカ・シアトル発のホテルブランド、アジアで2番目となるエースホテルが出店するそうです。アイレベルではですね、こちらのようになります。ホテルは192室の客室に加え、1階から2階のラウンジ、カフェバー、レストラン、ギャラリー、3階のファンクションルーム、ミーティングルーム、19から20階のルーフトップバーなど、宿泊者以外にも街に関わる人々が自由に利用できるとのことです。またアートや音楽などの文化的プログラムの展開などを通じ、地域コミュニティの活性化、カルチャー創出を目指すそうです。そして地下2階から地上2階にかけて約1100坪の商業ゾーンを展開。かなりですね、鉄骨ががっしりと組まれてますね。解体工事と言えるんですかね、ちょっと分かりませんが、こういう形になってます。地下2階は天神地下街ワンビルおよび印旛町通り地下通路とつながる利便性の高いゾーンとなるそうです。
日常の利用から特別なひとときを過ごせるものまで、さまざまなタイプのショップ&レストランを展開する予定です。1階は渡辺通りをはじめ四方の通りに面し、周囲からの視認性の高いゾーンとなります。見た感じでは非常にしっかりした足場が組まれているように見えますね。計画進行中のワンビルや天神ビジネスセンター2期計画とともに、渡辺通り東側の商業活性化に貢献し、天神地区に新たなにぎわい拠点を創出します。ちょっと駆け足で見てきました真夏の天神ビッグバン。実は機材トラブルもあり、今日はここまでです。申し訳ありません。この動画では天神ビッグバンの対象となったビルを一気にご紹介しましたが、いかがだったでしょうか。この番組がいいねと思った方、いいねボタンクリックをお願いします。そして初めてご視聴された方、チャンネル登録をお待ちしています。ではまた次回の動画をお楽しみに。